ホホバは、ナデシコもに属する常緑低木。中国産という種相名がついているが、アメリカ合衆国南西部からメキシコ北部が原産。ホホバという名前はスペイン語である。かつては、ツゲ科や東大草科に分類されていたこともあったが、1990年代に、この一種だけが属するホホバ科が作られた。俗名は1805年に死去した。 英国の植物学者シモンズにちなんだもの。樹高は2メートルほど。幹は直立してよく分子し、株張りも直径2メートルくらいになる。葉は長楕円型で長さ4センチメートルくらい角質で光沢がある。春に咲く花は私有異種でおしべ、オシベまたはメッシべだけで花びらがない。栄養繁殖がしにくく、未生で繁殖するが生育が遅く。 箸から数年経たないと私有がわからない。ホホバオイルは種子を絞って得られ、多様な用途を持つ。髪の毛や皮膚の乾燥を防ぎ、潤いを与える作用があるとされ、マッサージオイルや精油用のキャリアオイル、比較保護オイル、シャンプー、化粧石鹸の原料として、また工業用油脂の原材料として、潤滑用途などに用いられている。これらは、 ホホバ油が、その他の植物油と異なり液状ワックスエステルが、主成分という特徴からもたらされている面が大きい。同じく液状ワックスエステルであり、入手困難となった、マッコウクジラ油の代替として利用されることもある。ありがとうございます。